大企業には大企業の役割があります。そして中小企業には中小企業の役割がある。これまではどうともすれば全部一緒くたの議論になっていて、ごちゃごちゃになっている。ですから前回の自公政権の時も日本の実質成長 3%、4% 成長言われた時代もありました。しかしながら私たち一般国民からすると、どこが景気回復、全く実体感のない景気回復というふうに言われたものでございます。原因は何か。それは大企業、輸出企業が主導となった景気回復であったからであります。当時の野党の方々はそれを受けて、大企業が悪いんだとおっしゃられました。大企業が株主重視で配当ばかりしていて、従業員の人たちを手厚く扱わないから、だから地域の消費の活性化につながらないんだ。そんな意見がよく聞かれたものでございます。しかしながら大きなこのやはりグローバル世界、社会というものを見据えて、日本の経済がどこに立ち位置があるのか、そういう大きな視点からこの日本の経済の将来を展望していかなければいけないわけでありますが、そういう中で実は大企業にはしっかりとした役割があるのでございます。日本は世界の先立って高齢化社会になってきております。年金受給者の方々の割合が増えるので、金融市場が安定しないとですね、実は高齢層の方々の所得が安定しない。ひいては高齢層の方々の消費も安定しない。実はこの金融資産の安定と高齢化社会の高齢層の方々の安定、実は密接につながっているわけであります。その金融市場の安定にとっても大切な役割を担うのが、このまさに株主重視経営をしてくださっている大企業なわけでございます。大企業さんにはもう国際競争でどんどん勝ち抜いていただいて、業績をしっかり出していただいて、そして出した業績で株主にしっかりと配当を出していただいて、そして金融市場を安定させることで、初めて私たちの日本社会の高齢層の方々の年金所得、そして消費が安定してくる、そういうメカニズムでございます。地域経済についてはやはり大企業の方々は株主重視ですから、従業員の方や海外で得た利益を日本のこの地域の経済に落とすことはなかなか難しいわけであります。まさにそこが雇用の8割を抱えている中小企業の方々の役割でございまして、私がこれからぜひとも当選させていただいた暁には実行に移させていただきたい政策、それはこれまでなされてこなかった中小企業をパイプ役とするグローカル、グローカルと言いますとどういうことか言いますと、中国やインドというこの 10%、11% 成長している経済の勢いを貿易を通じて海外で売って海外の利益を出していただいて、そして売った輸出の代金、利益を国内にしっかりとオーナー企業の経営者の方々に持ち帰っていただく。そして持ち帰っていただいて、各種減税、法人税の減税や、あるいは交際非課税、非課税枠の拡大や、こういうものでしっかりとその海外で得た利益を地域の法人消費や、あるいは雇用の拡大や設備投資にしっかりと使っていただく。これが唯一できるのは実は大企業ではありません。大企業ではなくて中小企業なわけであります。そこのパイプをしっかり作る、そういう政策をこれからたくさん打っていかなければいけないと思うわけであります。そうした中でぜひ日本の企業経営者の方々には、この日本の海を越えたアジアをまでもが日本の内需のごとく、日本の国内市場のごとく、どうぞどんどん外に出ていっていただいて、そして私ども政治の政策の方でその出ていっていただく利益を出していただくご努力に支援策をしっかりとつけさせていただくこと、そして経済をもう一度成長経済に戻していくこと、それがまさに先決ではなかろうかというふうに思うわけでございます。現金給付だけをしている場合ではございません。そんな先細る税収で日本丸はすでに沈没をし始めているわけであります。鳩山船長は沈没する日本丸の中で、船の中で枯渇しつつあるこの食料の配分だけを気遣っているような船長であります。もう船の中には水が入ってきている。浸水を止めなければなりません。そして船を引き上げなければなりません。そのためにはしっかりと自立した個人を作ること、そのためにもまずは雇用拡大、職を増やす、そしてみんなで働いて、みんなでこの我が国の年金や医療や社会保障制度をしっかりと支え合う。そのためには働き手の数を増やさなければこの日本経済立ち行くことはできないのであります。まずは雇用の拡大、そして成長戦略、そのための政策でございます。そのような思いで
半年でも 1年でもこの今の現状をそのままにしておくわけにはいかない、そのような思いで私はこの7月誠心誠意全力を投球してこの選挙戦を戦ってまいりたい、そのように思うわけでございます。佐藤ゆかりとともに頑張ろう、頑張ろう、頑張ろう。ありがとうございました。徳川様どうもありがとうございました。